皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、ロシア軍の戦車不足が現在どの程度進んでいるかについて、わかりやすい例を2つご紹介しようと思います。まず、この2つの話題を紹介するにあたって、すでに作ったショート動画についての話をしましょう。まず第一にロシアでは、軍事パレード用の戦車を戦場に送り込んでいます。その結果どうなったか今回の動画で見てみます。また、ロシアは友好国を中心として戦車の砲撃や操縦技術を競う戦車バイアスロンという競技を行っています。ロシアはこの戦車バイアスロン用の戦車についても戦場へ送り込んでいます。さあ、その結果どうなったでしょう。まずそれでは軍事パレード用の戦車を戦場に送り込んだ結果から見ていきます。ウクライナ関連ニュース。プーチン大統領、なぜウクライナ軍を圧倒できない？もっと戦車を投入しろ。何？戦車がないだと？それならば何としてでもひねり出せ。わかりました。何としても戦車をかき集めて前線へ送り込みますと答えるしかない部下。そこで目をつけられたのが軍事パレード用の戦車です。整備はとても行き届いています。このままだと色が目立ちすぎるので塗装し直しました。しかし戦場に行ったからといって活躍できるわけではありません。その末路はウクライナ軍による撃破でした。黄色い塗装の上に色を塗っていたのですが、炎上することによって元の黄色い色が露呈しています。軍事パレード用の戦車を戦場に送り込んでしまったロシア。さあどうなったか。ロシアで重要な軍事パレード中止。披露する戦車が足りない。ロシアの2つの州の知事は、戦勝記念日の軍事パレードを中止すると発表した。安全保障上の問題を理由に挙げているが、ウクライナ戦争によって軍の装備が不足していることが原因だとも言われている。5月9日は、第二次世界大戦でソ連がナチスドイツに勝利したことを祝う重要な祝日で、ロシアと旧ソ連の一部でパレードが行われる。プーチン大統領はナチズムとの戦いをウクライナ侵攻の大義名分に掲げてきた。戦勝記念日で最も有名な行事は、モスクワの赤の広場で行われるパレードだ。兵士が行進し、兵器や軍の装備品が披露されるこのイベントは、ウクライナに対する本格的な侵攻の最中ということもあり、ロシアの軍事力を大々的に誇示する機会として、特に意義が深い。しかし、ウクライナと国境を接するクルスク州とベルゴロド州の知事は、恒例の地元での軍事パレードの中止を発表した。クルスク州の知事は、州都クルスク市のパレードは安全上の理由から開催しないと止めたとニュースメディアが報じた。一方、ベルゴロド州の知事は、同州の州都の中心部に多数の車両や兵士が集まって敵を刺激する事態を避けるためにパレードを行わないと述べたとロシアのテレグラムチャンネルは伝えている。軍事パレード用の兵器というのは基本的にはなるべく見た目が良いように整備は行き届いているものです。ですから前線において何かが足りないとなった時にはやはり本国から戦車などを出さざるを得ません。その時最低限基地に残さなければならないといったものはどうしても出したくないものですから、なんとか他から引っ張ってこなければならないという圧力がかかることとなります。だからこそ古い戦車がどんどんと倉庫から引き出されているのであり、今回のように軍事パレード用の戦車であれば、パレードそのものを中止すれば、この戦車は戦場に送り込めるじゃないかといった理屈が成り立つわけです。ただし、軍事パレードそれ自体はプーチン大統領にとっても絶対にやりたいものですから、首都モスクワで行う軍事パレードについては中止にはなっていません。今回の記事はあくまでも首都以外で行われる軍事パレードについては中止が決まったという話です。それらについてはもともと地元のイベントとして行われるものですから、首都で行われる軍事パレードのようにテレビ撮影が行われるわけでもありませんし、新聞報道もされないと思えば、中止することのダメージはあまりありません。国威発揚のことを考えれば、首都モスクワで行われる軍事パレードさえ続けられれば、まあそれ以外についてはやめてしまっても構わないだろうというわけです。そもそも論の話として、戦車が足りているのであれば、このように軍事パレード用の戦車を送り込まないでよかったというのは誰にでもわかる話だと思います。さて続いては戦車不足が進むことによってあらゆるところから戦車を引っ張ってこなければならない。次に標的にされたのはロシアで開催される戦車競技会、戦車バイアスロン用の戦車が戦場に投入されてしまったその後どうなったかについてです。ウクライナ関連ニュース。プーチン大統領、国中から戦車をかき集めウクライナの前線へ送れ。命令を受けたら答えはイエス。何としても戦車をかき集めて前線へ送り込みますと答える部下たち。そこで、
とても整備の行き届いた戦車があることに気づきます。戦車の競技会、戦車バイアスロン用の戦車です。このままでは目立ちすぎると塗り替えました。そして戦場へ投入。戦車バイアスロン用だったマークだけは残されています。そもそも戦車バイアスロンってどんなもの？ロシアで開催されるコースを走り標的に砲撃、速さと正確さを競う競技です。ロシアの友好国の軍が参加することが多いです。軍事パレード用の戦車とともに、戦車バイアスロン用の戦車もやはり整備がよく行き届いている戦車です。ですから、前線で戦車が足りないとなれば、これらについてもやはり戦場にどんどんと送り込んでしまえと考えるのは、これまた分かりやすい理屈だと思います。しかし、ここで一つ注目点なのは、戦車バイアスロンというのは、ベラルーシや中国、また旧ソ連諸国や、ロシアが戦車を販売している先のアフリカ諸国なども、競技会には参加していますから、ロシアとしては、本家としては、競技会にはやはり勝ちたいものです。しかし、過去においては中国に負けてしまったことなどもあります。中国の場合だと最新の戦車を自分で持ち込んだりもしているので、使い慣れた戦車で競技会に勝つということもあり得るわけです。ロシアとしてはこの戦車競技会には基本的にはえりすぐりの乗員を選んで競技会に参加しています。ですから、戦車競技会で使った戦車と競技会で優秀な成績を残した乗員たちもウクライナの戦場に送り込んでいます。2021年の戦車バイアスロン大会において優勝したチームはウクライナの戦場で戦ったそうです。なお、ウクライナ軍に撃破され、それらの乗員はすでに戦死しているそうです。さて、このように戦車バイアスロンの戦車を戦場に送り込んで、優勝チームの乗員も失ってしまったロシア軍なのですが、この戦車バイアスロン大会、今年は中止と決定しました。これはロシアのタス通信が伝えているもので、戦車バイアスロン用の戦車をそもそも戦場に送り込んでしまったということもありますし、ロシア本国から優秀な乗員たちは全てウクライナの戦場に送って亡くなっているか、それとも現在もなお戦い続けているかといった問題があり、戦車競技会をロシアで行う余裕など全くないような状況に陥っているわけです。タス通信では今年は大会は中止になったけれども来年はきっと行うはずだというふうに報じています。しかし私自身はこれには首をかしげます。優秀な乗員たちがどんどんと亡くなっているような現状において、来年大会を行ったとしても中国チームにきっと負けてしまうことでしょう。負けることが分かっているような大会を果たしてロシアが開催するかは私は疑問です。というわけで今回は軍事パレード用に保有していた戦車をウクライナの戦場に送った。それゆえに首都モスクワで行う軍事パレード以外についてはもはやまともに開催することが難しくなったので、いろいろな理由をつけて軍事パレードが中止されている。そして、戦車競技会の車両についても戦場に送ってしまったがために、乗員も戦車もない、もはや戦車バイアスロン大会は中止だという発表が行われました。もちろんこれらは表向きはそのような苦しい内情については伝えず、日程調整がうまくできなかったであるとか、天候状態が悪い、開催場所の整備がうまくいかないといったいわゆる関係ないことを理由として中止にする例が多くなっています。今回は全く取り上げてはいませんが、航空ショーについても現在ロシア軍では開催する余裕がなくなったと言われています。というわけで今回の動画はロシア軍が戦車不足に陥っているその進行状態を見るために本来であれば戦場に送らないはずの戦車を送ってしまった結果として何が起こったかについてご紹介しました。これは逆に言えばまさか軍事パレード用の戦車を送ったなんてフェイクニュースだろうというツッコミに対して、いやいや、フェイクニュースじゃなくて実際に軍事パレードの戦車が足りないみたいだよという風にして情報を裏付ける意味合いもあったと思います。そうは言っても、ロシアにはソ連時代に作られた戦車が倉庫にまだまだ古いものが残っていると言われているだけに、戦車不足から戦車が完全になくなるまでの間には非常に長い時間がかかることが予想されます。それだけに決してロシア軍を侮ってはいけないという点については最後に付け加えておきましょう。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして動画が面白いなと思った方はぜひとも評価ボタンのクリックとあなたの感想コメントよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またねー。